こんにちは、ほやです。今回は、前回の動画の続きで、この磯で見つけた、ウミウシや、カニの仲間を中心に紹介します。前回の動画を見ていなくても、特に問題はありませんので、このままご覧ください。それでは早速、始めましょう。タコがおるな。すでにこちらに気づいて、警戒されていますので、今回はこのままお別れします。バイバーイ。青ウミウシを見つけました。ウミウシと言われて、イメージするのは、このウミウシだと言えるくらい、有名なウミウシで、相模湾の磯では、どこでもたくさん見られます。岩の表面を歩いていることが多いので、見つけやすいウミウシでもあります。正面から撮ってみました。青い体に、オレンジ色の触覚は、とても派手で、目立ちます。おお。今伸ばしたのは、口球と呼ばれる、ウミウシの口に相当する器官です。口球の中にある歯の形は、ウミウシを分類する上で、とても重要なポイントになります。こちらは、ニジエラ、と呼ばれる器官です。ウミウシの種類によって、色々な形をしていたり、あったりなかったりもします。リボン状の構造が、とても可愛いです。乙女ウミウシを見つけました。相模湾沿岸では、一番たくさん見つかるウミウシだと思いますが、石の下に隠れていることが多いので、青ウミウシと違って、探そうとしないと、見つからないウミウシです。岩の表面に出てきているときは、大抵こんな風に、ごちゃっとした体勢になっています。赤い触覚は、よく目立つので、探すときは、この触覚を目印にして探すと、見つかりやすいと思います。コモンウミウシを見つけました。1センチくらいの小さめサイズのコモンウミウシなので、全体的にこじんまりしていて、可愛いです。相模湾の磯では、割と見かけるウミウシではありますが、青ウミウシや乙女ウミウシに比べると、数は少ないです。正面顔も可愛いですね。白い体に、黄色の斑点、紫色の触覚と、縁に並ぶ斑点。よくよく見ると、かなりおしゃれな模様ですね。どのように進化したら、こんな模様になるんやろな。サラサウミウシを見つけました。赤い網目模様が綺麗なウミウシですね。水深8メートルくらいの、少し深い場所を好むウミウシなので、ダイビングではよく見かけるのですが、磯遊びで見かけたのは、久しぶりです。正面からの撮影です。向かって左側の触覚が、右側の触覚と比べて、小さくなっていますね。怪我でもしたんやろか。それとも、最初からこういう育ち方をしたんやろか。どっちにしても、お大事にやでー。そういえば、サラサウミウシは、最近の研究で分類に関する疑いが生じて、学名の種小名が SP に変わりました。サラサウミウシみたいな、昔から名前が付けられている種類でも、そんなことあるんですね。黒下なしウミウシを見つけました。石の裏側に、それなりのサイズのやつが、2匹くっついていました。黒下なしウミウシは、浅いところを好むウミウシなので、
サラサウミウシとは逆に、ダイビングでは、あまり見られないウミウシです。同じ海での遊びでも、身近に見られる、ウミウシが違っているのは、面白いですね。真っ黒な体をしているので、カメラでピントを合わせるのに、苦労します。ニジエラがかなりふさふさしているので、ニジエラ付近でピントを合わせて、うまいことずらすのがコツでしょうか。キヌハダモドキを見つけました。大きさは15ミリくらい、他のウミウシを食べる、肉食のウミウシとして有名です。キヌハダモドキは、キヌハダウミウシというグループに入っているのですが、キヌハダウミウシのグループは、どの種類も肉食性です。他のウミウシを丸飲みするタイプとか、噛みついて体液を吸うタイプとか、肉食性といっても、種類によって、色々な流儀があるようです。キヌハダモドキは、オカダウミウシなどの、小さなウミウシを丸飲みするようです。イソクズガニを見つけました。どこがどうなっているのか、よくわからないので、少しつついて、動いてもらいましょう。やっぱり、よくわからないですね。捕まえてみました。こうして見ると、少しだけカニの形に見えますが、パッと見て、カニとわかるほどではないですね。磯遊びに来る人でも、知らない人は、結構多いので、不自然に動く海藻の塊みたいなものを見つけたら、手に取ってみてください。一角ガニを見つけました。海藻を頭につけて、擬態するタイプのカニです。同じタイプの擬態をするカニとして、ヨツハモガニや、ヨツハモドキがいます。海藻の切れ端を、頭にちょこんとつけているだけなので、さっきのイソクズガニと比べて、バレバレの擬態ですね。擬態というより、単なるおしゃれのつもりなんやろか。謎です。体は小さいのに、爪がやたら大きなカニがいたので、捕まえてみました。なんやこいつ。後で詳しい人に聞いたところ、トラノオガニというカニらしいです。初めて見たカニですが、ちゃんと探せば、結構いるやつなんやろか。しかし、ごっつい体つきで、マッチョなカニやな。こんなのも、おるんやな。今度は、足が細くて、なんだか貧弱なカニを見つけました。弱そう。近づいてみました。甲羅の形も、なんだか独特ですね。足が細いだけでなく、甲羅の部分の体つきも、かなり薄いです。弱そう。捕まえて、観察ケースに入ってもらいました。後で調べてみたところ、ヒメソバガラガニという種類の、カニの仲間らしいです。甲羅にある、2つの白い斑点が、可愛いですね。観察ケースに入れてみると、足の細さと、甲羅の薄さが、さらによくわかりますね。弱そう。弱そうなカニなので、捕まえるときや、戻すときに、足が取れてしまいそうなので、かなり気を使いました。バイバーイ。今回は、このくらいにしておきましょう。マスクとシュノーケルを装備しての磯遊びは、今シーズン初めてでしたが、生き物を探す視野が、格段に広がるので、いろいろな生き物を見つけられて、楽しかったです。
今後も海の生き物動画を上げていきますので、チャンネル登録をよろしくお願いします。それではまた、どこかの海でお会いしましょう。